惑星ミスティーンボタンもあります。してるやんね、かわいいガチャピンみたいな、ガチャピンやん。ってあれ絶対当たるだろ、誰でも。ってあれ電流イライラボーカーの。いや、いったー、もうなんかもう、はい、危ない危ない、はい、いたー、通るとこにいます、全部減ったくそー。結局さ、そのメトロイドじゃねえや、ね、隠れる系のゲームでもさ、強引に突き進んでいって、勝てるっていうのは良くないことやと思って、今の強引に進んできて勝てたのは、ほんと下手でもできるゲームになっちゃうやんっていうことなんですよね。でも下手でもできるゲームじゃないと僕はできないんですけどね。お、なんか新しいやつや。なんかあれ思い出すな、三国、何だっけ、天地を喰らう、思い出すね。なんかいろんな技にちょっとした昇竜拳とかもあって、あ、これ昇竜拳のやつやーみたいな、あれ取って大事にしてたいけどキャラ変わったみたいな。あ、あれそんなことある、わかる、何これ、違うね、電気マークだよ、電気誰かつけて、電気つけて誰か、ない、いない電気。ちょっと待って、電気欲しい。おぉ、戻るの超大変これ。あ、いた電気。もうデデデと交代やな、これは。強いけど。はい、つけた。つけなさい、今。つけなさい、今。どういうこと？電気持ったまま海に入って、あかんで。よいしょ。よいしょ。滑らかな泳ぎですな。マジで魚になる、あ、誰やねんっていうツッコミやな、これね。誰やねん、そういうこと、赤パラ、なんかこういうゲームあったな、昔な。何やったっけ、あれ、一人だけ置いていきたいんやけど、一人だけ置いていきたいんやけど、なんかこういうゲームあったな、レミングスか。でもレミングスだけじゃないな、なんか移動がちゃんと順番じゃないとあかんやつ、なんかのゲームであったんですけどね。楽しい。あ、俺ああいうゲーム好き。やった、スイッチなかったよね。送りやすい。
ちゃった。慣れたと思ったけど、針倒せんかったけど、慣れたと言った時に針じゃないのも慣れ、倒せんのも慣れてなかった。チューしてんなって、そこでチュー突っ込みどころやね。入りやすいね。でも言い訳じゃないのも言うと、ああいう空中に打てるとあって入りにくいゲームが多いんですけど、入りやすかったですね。どうやってやられたっけ。つけてつけて、上押せないんだよ。なんかやめよあいつ、じゃないつ。やるよ。なんであいつ攻撃してんの。こっち来い。何やらんねん。あ、水が減るので、やっとわかりました。なんでやらないじゃなくて、俺ができるのに水でできなかったよ。水あるときに電気出しちゃうとさ、感電しちゃって危ないからさ。ここはスイッチがあって、ピースとスイッチがコンプリートになる。オッケー、やっぱり予想通りだ。ってことで、この面もコンプリートです。これ声聞こえてるのかな？なんか、カビって音うるさいな。だから、なんか俺の声がすげえボソボソ喋ってたように聞こえて、メビウスさんみたいになってたんですけど。あれ俺どこ行った、カービィ。あ、スターピースやん、スターピースやん、スターやん。ていうか俺の能力どこ行ったん、消えてしまうんや。気持ちいい感じ。はい、どうぞ。よいしょ。1位だな。よし。
はい。